ちは、ゆなでぃです。お元気ですか？ですね、今回はブレッドプリンについて皆さんにレシピの方をご紹介したいと思います。これはですね、一応中途半端な何ですか、パンの耳とか穴が開いたパンとかそういった普通にトーストして食べるにはちょっとなっていうものを再利用できるようなレシピをと思って考えつきました。本当簡単なんですよ。卵とお砂糖、塩とミルクを入れたこれをなんだ、あとバニラエッセンスですねを入れた形でそれを作りまして、その中にパンを入れて焼くという本当にシンプルなものです。今回はですね、いつも毎週子供のランチ用にピーナッツジェリーサンドイッチとか、あとチョコレートブレッドとかを作るんですけれども、そのパンの耳が残るんですね。それでたまに日本みたいに食パンがねちゃんと綺麗なやつじゃないんですよ。安いのを買ってるっていうのもあるんですけれど、穴が開いた先ほど皆さんご覧になったと思うんですけど、穴の開いたパンとかそういうものをね全部細かくちぎって、この何ですか、卵溶液っていうんですか、そういうのにこう染み込ませますね。特に形とかは気にしないでいいんです。全部ぐちゃぐちゃにして本当に思い切りこうその卵溶液を染み込ました状態にして、耐熱容器皿の中に入れてオーブンで焼くっていう形ですね。これね本当にいいおやつにもなりますし、あと朝食とかにもいいんですよ。作っておいて夜こう冷蔵庫に入れて、次の朝こうオーブンに放り込んで、あとコーヒーを飲みながら待ってるみたいないう状態で本当助かりますね。子供も本当大好きで、夕食の後にうちねデザート欲しがるんですよね。そういうのにもこの作って焼いて、で1日目はこう食べた後に、あとどうしても余るんでそれをこう切った状態で冷蔵庫に入れて、次の日も今度冷たいブレッドプリンっていうのもなかなか美味しいものでして、その上に蜂蜜とかかけたりして食べたりしてますね。なので本当重宝するレシピだと思いますので、ぜひ皆さんもこうチャレンジしてみてください。試してみてください。こちらですね、上にねちょっとだけこうちぎったバターを乗せてます。そうすると表面にこう風味がついたのと、ちょっとカリッと仕上がるっていう形ですね。あとさらにその上に、これオプションなんですけど、シナモンシュガー、シナモン嫌いな方はもう本当にちょっとだけグラニュー糖を上にかけるっていう形でね出ます。なので中の卵溶液の中のお砂糖はなるだけ控えめにしてますね。でこの上に乗っけるって形で使ってますね。はい、こうやってラップの方をして冷蔵庫の方で寝かせます。すぐ焼いてもいいんですけど、私はだいたい作り置きで作っておくのでやってますね。ラップかけて冷蔵庫に入れてます。はい、これ焼き上がりですね。焼いた後の目安っていうのはこうスパチュラなんですか、こういうもので上押してみて水分がこう出てこない状況で表面がカリッとしたら出来上がりっていう感じですね。なので本当簡単ですよ。簡単なんか言ってんだっていう感じですけどね。本当私ね物臭なもんで面倒くさがりなんですよ。なんでこういうレシピっていうのは本当助かってますね。はい、表面見えますでしょうか。中はふっくら、外はカリッとした形ですね。オーブンの、温度は180度ぐらいですね。こっちだったら360度ですね。こうやって粉砂糖をかけてもいいですし、蜂蜜をかけてもいいです。ではまた皆さんお会いしましょう。またね。 Subscribe to the channel and hit that notification bell to get notifications on all of our videos. If you would like